装饰很酷，其实过去像是之前打气是这个是这是个样，也不像是有了comme d'habitude, on commence par les invocations, les invocations gratuites. Ok. On dit que les pierres de Memoria et caractères. D'accord.Ah d'accord, en fait on équipe les matériaux de pierre de mémoria sur les personnes. Ok d'accord. Ok, ceci.On a Chris, Stan, Léon, Red, Lloyd. Oh, Lloyd est un ancien. Et aussi Nick. Yuri. Estelle.Après, je connais pas toute l'histoire sur les matérialisations, mais bon, je connais quand même quelques personnages de vie. Alors, on a Rita, Kwaku, Kanono, Asbel, Jude, Mila.Ninja, Sauré, Velvet, Arche, Goki, Silla, Bruiser, Farran, Kyle, Genius.On a Tessia, Veg, Chanel, Norma, Jeanne, Agnès, Camus, Luca, Tutu, Emile.C'est un chien, corps, charia, manique, mandoline, léa, élise, vénus.Et là, les jeunes, Zaved, Rose, Mokoru, Majelou et enfin Eleanor. Alors là, en fait, on peut choisir
sais pas choisir en fait, c'est le convoi. J'ai bien l'impression. D'accord. On va prendre lui par défaut. Album. Les quêtes. Mode histoire. Donc ça c'est les quêtes limitées.
On a la certitude seulement de piquer. D'accord, les piquer la location. Pour toi. On a. D'accord. Une grappe de gel, je sais pas ce que c'est. Je pense qu'on pourrait commencer le mode histoire, ça serait bien. Alors on commence la mode histoire. Donc là on en est. Alors le premier. White of Blade. On a fait une mission à faire. Ah oui, on a terminé le 1, donc on va sur le 2. Ok. Un support, ok. Réflexion, chronique, lune. Ah oui, d'accord. Je vais tout le monde protéger. クレス先生直伝の剣技見せてやれ。魔物なんかに負けてたまるか。これでもか。これでもか。これでもか。そういえば前にクレス先生がすごく強い魔物この森の主を探してるって言ってたな。急いでるし今は会いたくないけど。Alors on a fait un petit combo.
これでまた少し強くなれたかな。On va continuer.Notre support, voilà. Sans objet. Orega Minao, maman, t'es à guerre. La maison.Ouais, c'est cette compétence de ce qu'on a fait. Et ben. Ah oui, donc on peut enchaîner les attaques, d'accord. Ok. よし、森を抜ける。修道院はもうすぐそこだ。修道院にいる孤児のみんなは身寄りのないかわいそうな子たちばかり。あの子たちのこと悪く言う人もいるけど、だからこそ俺がみんなを信じてあげなきゃ。ナッシュは確かにいたずらもするけど、強盗なんてひどいことはしない。ナッシュはトガビトなんかとは違うんだ。待ってて、すぐに俺が誤解を解いてあげるから。お、マサオも。スタジオ2。なんか、ちょっとさ。On peut pas retourner en arrière ?
もう亡くなってきたのでで、ベリン・ブルームで、シャ・ディアス。Chapitre 1, d'accord. Ah oui, d'accord. Toujours sur chapitre 1, stage 2, ok. なんて身のこなしだ。一瞬で後ろに回り込んだ。もう帰った方がいいよ。無理して通ろうとするなら、それでも無理だということを示さなきゃいけなくなる。私が、ね。やめてくれミゼラ。俺たちはナッシュを探してるだけなんだ。ナッシュはここにはいない。さっきも言ったじゃない。だから俺たちがそれを確かめてやるって言ってんだ。やましいことがないなら修道院の中を。いたたたたた。この中には小さな子供がたくさんいる。今のあなたたちみたいに怖い顔してる大人が大勢で押し入ったら、みんなだから通せないの。そうは言ってもね、これは強盗事件なんだ。村のばあさんが怪我をさせられたんだよ。ちゃんとナッシュには事情を聞かないと。あの子はやってない。確かにいたずらはするけど、人を傷つけるような子じゃないわ。そんなもんわからないじゃん。いててて、いい加減話してくれよ。ミゼラ、カナタ。これが途中で平気だった？ミゼラ、俺が来てあげたからもう大丈夫だよ。うん、カナタが来てくれたからもう大丈夫。私一人じゃ何もできなかった。俺十分やられてたんだけど。皆さんもうやめてください。ナッシュは犯人じゃない。いや、しかしな、あの子に盗み癖があるのは事実だろ。うちの野菜もあのガキに取られたんだ。それも3回も。確かにあまり裕福ではない皆さんから物を盗んだのはとても悪いことだと思います。みんなお金がないなりに一生懸命生活してるのに、盗みにあったらそりゃ大変ですよね。そのことはごめんなさい。俺が代わりに謝ります。おお、悪気はないんだろうが、バカにされてる気がする。でも今回は違います。ナッシュは強盗なんてしません。俺が保証します。大変だ、怪我をしたばあさんが。どうした？たった今息を引き取った。そんな。くそ！ナッシュはどこだ！うわあ！助けてくれ！ナッシュ！ナッシュ、ナッシュ、なんか。くそ！待て、このガキ！ゴード！隣町の荒くれ者がどうしてここに？On a Nash, le petit enfant, et Gordon à côté. Je l'ai vu! Le Gordon a été en train de voler le bâtiment de la mère. Mais je l'ai trouvé Gordon, je ne l'ai pas dit à personne. Je l'ai pris. C'est ça. Oui, je l'ai pris. Je l'ai pris. Hey, t'es mère. Je l'ai pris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 .分かったか。許せない。おばあさんを襲うなんて。はあ、許せなかったら何だって言うんだよ。罪を犯した奴には容赦なんてしない。俺が倒してやる。行くぞ。逃げた。
森の方に行ったな。大丈夫、俺が追いかけますから。待ってカナタ、私も行く。でも相手はすごく悪いやつだし。危なかったらカナタが守ってくれるでしょ。うん、そうだね、俺が守ってあげるよ。ありがとうカナタ。じゃあ気をつけていこう。Deuxième partie, poursuite of Gordon, à la poursuite de Gordon. À Shelter, dans le village de Shelter. Ah, faut aller au jour déjà. Attendez.私は逃げないわ。Troisième stage. Ah, donc en fait c'est tout normal en fait. Tout normal. Ah, on va repier. Non, j'ai pas. Ah, ok. Mieux.Ouais, pas une phase. On va tester celui-là. この森に入っていったみたいだね。そうみたいね。ひどすぎるよ、強盗に入っておばあちゃんを殺しちゃうなんてさ。そんな悪いやつを野放しにしてたらみんなも安心して暮らせない。どうしたのミゼラ。あなたはいつもまっすぐで正しいね。私には分かってたよ。カナタは絶対に。うん、ありがとう。
とにかく今は急いでゴードンを見つけよう。ここは魔物もいるし、気をつけながら進まなきゃ。ちゃんと俺についてきてね、ミゼラ。うん、いつだって私はカナタの後ろについていくよ。さあ、行こう。ミゼラ、俺の後ろに。うん、そうするね。ブレイクだ。はい、上がれ。もう天井客どっち。まだまだ。あれ、おかしいね。魔人剣帰れると思わないこと。それでもか。この一撃で決める。いつでもいける。負ける。このか。まだまだ。終わり。容赦しない。消えない傷を刻んで果てろ。リーサルペイン。どうしたんだ。負けすぎ。はあ、なんとか勝てた。Quad beast of the wood, bête dans les bois. On est tous là cette fois-ci, on peut revenir pour ça. いた、ゴードン。こんなとこまで追ってきたのかよ。もう逃げられないぞ。お前を捕まえて騎士団に引き渡す。待って、カナタ。何か聞こえる。これは。なんだよこいつ。こんなやつ初めて見る。まさかこいつ。あなた来るよ。俺がみんなを守ってあげる。マジンケンス。
さっさダメに。なんだ今の攻撃。やっぱりクレス先生の言ってた森の主ってこいつのことなの。Il est moins loin, on a peur de... Le bordel n'a pas l'air de descendre. Je pense qu'on est bien mieux. Hanata ! Bujika ! Ah ! Hanata ! Les années sont... Les années sont... Les années sont...無理ならおとなしく寝ていて。一緒に戦ってくれる？やれます。そうか、なら油断するな。行くぞ。ハイヤーダンスカイ。すごいヘルスクロース。ハハッ。やりくまさでしょ。なんてさ、なんかおとかして Et demain, je vais mettre une line bar de... Le commentaire de défense, quelque chose comme ça. Une chose de défense. Et donc, je peux lui casser sa chaleur. Ok.C'est vrai qu'on peut faire beaucoup de dégâts. Oh, ça va être chaud là. Donc on vient de casser sa barre. Nigga, t'as mûri ni au stio à naï. Coco m'a dit. Nigga, c'est ça, Nigga.どなたか知りませんが、助けてくれてありがとうございました。でも、どうして？君たちは、悪い人間には見えない。強いて言うなら、理由はそれだけだ。勝手に面倒ごとに飛び込まれて、こっちはいい迷惑だけど。不満なら、無理に私に付き合わなくとも構わないぞ。冗談でしょ。私はあんたから決して目を離さない。理由をつけて逃げられるとは思わないことね。そうだったな。あの、ああすまない。こちらの話だ。自己紹介がまだだったな。私はミラ、彼女はベルベットだ。カナタです。彼女はミセラ。この辺りの人じゃないですよね。二人はどうしてこんなところに？探している奴がいてな。しかし、見失ってしまったようだ。迷っちゃったんですか？よく見ると服もみすぼらしいし、困ってるんですね。かわいい。よし、俺が何とかしてあげますよ。何あんた？Ah, donc Velvet, c'est elle. Ah, Velvet, ok, d'accord. C'est Velvet. Non, d'est-ce pas? Yo, c'est Velvet. Sore yori, Kanata. Nani, Mizra? Gordon ga. Ah, inai! Nige rareta no ka. Mamono to tatakatte iru suki ni. Doushiyou. Aaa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 a
と彼方。ナッシュ、話も聞かずにさっさと飛び出すなよ彼方。いい格好しようとしちゃってさ。ナッシュ、何か用？追いかける必要なんてないんだよ。ゴードンがばあさんを殴ったところ、俺のビジョンオーブにしっかり映してあるんだ。罪の投影か。このビジョンを世界中の奴らに転映すれば。見ろよ、ビジョンセントラルに新しい投影が。こいつ隣町のゴードンじゃないか。許せないな。なんだ俺のビジョンオーブが。頭に響くこの声は。そこだから。やつを書く。なんてひどいこと。おばあさん相手に無能すぎる。こんな悪人は裁かれるべきだ。いなくなっちゃえばいいのに。消えろよ悪人。消えちゃえ。消えろ。なんだこれ。なんだよこれ。ゴードンの声だ。行ってみよう。私たちも行くぞ。ほんと勝手なやつね。ゴードン。腕に紋章が。あれが罪の刻印か。罪を犯しみんなが執行を願った。それなら。うん、ゴードンはトガ人になったんだ。まさか俺が。トガ人、トガ人だってことは来るんじゃないの。あれが。やっぱり来てくれた。正義の使者、執行者だ。はい、on entame le quatrième partie,初めて見た。あれが執行者なのか。すごい、正義の執行者だ。うわ、かっこいいな。強そうだな。罪を犯したトガ人を裁きに来たんだよね。ゴードンはもう終わりだね。やめてくれ、やめてくれよ。わざとじゃねえんだって。殺すつもりなんてなかった。だから消えた。執行者がゴードンに触れた瞬間にすっと消えちまった。どこ行ったんだ。すごい、一瞬でトガ人を消しちゃった。これが執行なんだね。よかったねミゼラ、これで悪い奴はいなくなったよ。そうだね。
ゴードンのやつは執行されたみたいだね。誤解してすまなかったな、ナッシュ。Apparemment, l'habitant du village m'aurait un aussi de le collier. それより、カナタ君、今ちょうど連絡があってね。コーディさんが近くまで戻ってきているらしい。あ、mais non, en fait, il enfouit le collier en fait. 父さんが、やった。Il enfouit. たぶん森を抜けた先にいるだろう。じゃあ俺迎えに行ってきます。ミゼラとナシも行こう。うん、わかった。レンストの動きだか。Bon, les tortues, il n'y a pas d'étoiles, c'est que l'histoire. Donc je veux déjà. J'aime à ce rythme-là.La jeu augmente le taux d'utilisation de compétences.知らぬいのごとく、あの命を送りし効果。綺麗ね。ブリムベールロード。いいね。もう大丈夫かな。邪魔をするつもり。次で最後ね。Elle est aussi hideuse, d'accord. Ah non, c'est ça, d'accord. Ok, d'accord.
何かってこっちイグナイトピラー本気で行くよ。これでまた少し強くなれたかな。もう、戦わないの？あなたが守ってくれるから。でもさ、ミゼラってカナタより全然強いじゃん。ぶっちゃけ守ってもらう必要なくない？え？そうなの？ミゼラ。そんなことないよ。私はいつだってカナタに助けてもらってる。そうだよね。安心してミゼラ。君のことはちゃんと俺が守るから。うん、ありがとう。ナッシュ。はい。余計なこと言ってごめんなさい。どうした、ベルベット。まさか。ええ、どうやらいたみたい。呼ばれてるわ、この腕が。どうかしたんですか？探し物が見つかったようだ。ここでお別れだな、カナタ、ミゼラ。よし。え、そうですか。あなたを助けてくれて。俺の家この先にあるんです。もしまた困ったことがあったらいつでも寄ってください。何でも力になってあげますよ。あんた、その言い方なんとかならないの？え、何がですか？よせ、ベルベット。ありがとう、カナタ。好意だけ受け取っておこう。さっさと行くわよ。あ、さらばだ。縁があったらまた会おう。ええ、また。さようなら。ミラ、エザレゼット Jeu 4, 3ème partie. Mila et Lynette. Canary, Chikai. Cono Udenga, Usuiter. Dori, Amari Muri va Suruna, Velvet. Sono Udeni, Tayori Sugiruna, Kikenda. Je vais faire la même voix à peu près.それを見るの？確かに最初のうちは腕に体中の力を吸い尽くされるような感覚もあったけど、今はそれもコントロールできる。こいつはなすべきことをなすための私に必要な力よ。あんたのおかげで手に入れたね。そうか。私に向けた君の感情は至極当然のものだ。だ、しかし今この時は仲間として背中を預けてほしい。使命を果たすために。分かってるわよ。言ったでしょ、あんたが使命を果たすのを手伝うって。その中で見極めさせてもらうわ、あんたを。ああ、
そうしてくれ。そして私が使命を果たし終えたその時は、その時は、c'est bien comme ça on gagne des stones de bonus. Quatrième stage, quatrième partie. Vision orbe. Donc la vision du orbe apparemment.犯した人間の様子を転映すると、あちこちの村や町にあるビジョンセントラルに映し出されて、それを見た世界中のみんなが執行を願う。そうして多くの人が執行を願えば、そいつはトガ人となって執行者に裁かれる。やっぱりビジョンオーブって素晴らしいものだね。ゴードンは執行者と一緒に消えちゃったね。どこへ行ってしまったのかしら。そんなのどうだっていいじゃないか。ゴードンは罪を犯したトガ人なんだから。そうだけど、完全に消えちゃうっていうのはやっぱり少し怖い気がするの。何を怖がることあるのさ、ミゼラ。裁かれるのは悪い人間だけだよ。ミゼラには関係ない。そうね。だけどもし罪を犯すような悪い人間はいなくなって当然さ。そうだね、彼方の言う通りだね。この世界には悪い人間を裁くビジョンオーブがある。そして父さんみたいな立派な大人もいる。だから不安に思うことなんて何もないんだ。Oh, il a pas mal fait le parti là. Battling the Old Man. Quatrième partie du tâche 4. Tosa! Oh!あなたか、迎えに来てくれたんだな。あ、なんかそう、ペアだ。コディ、ペアでカナタ。イゼラとナッシュも一緒か。元気にしていたかい？はい。ナッシュはよくいたずらをするからな。村のみんなに迷惑をかけなかったか心配だよ。かけてません。事件があったんだけど、ナッシュは何も悪くないんだ。ミゼラと一緒によく小さい子たちの面倒を見ていたよ。そうか、立派にやっていたんだな。それは良かったよ。村の皆さんもわざわざ出迎えてくれてありがとう。農業や漁で毎日忙しいというのに。いえいえ、コーディさんのやっていることに比べたら俺たちなんて全然。なかなかできることじゃないですよ。身寄りのない子供を引き取って育て、その上わざわざ世界中を旅して里親まで探してあげるなんて。あなた君、君のお父さんは本当に立派な人なんだよ。はい、俺の自慢の父さんです。そう言われると照れてしまうな。父さん、今回の旅は長かったね。誰かいい人は見つかったの？ああ、
とてもいい人と出会えたんだ。ここにミゼラが来てくれたのはちょうどよかった。え、それって？ミゼラ、君を引き取りたいという人が見つかったよ。あ、そうですか。よかったじゃないか、ミゼラ。おめでとう。うん、ありがとう。早速明日の朝迎えに来てくれることになったよ。裕福でとても優しくいい人だよ。きっとミゼラを大切にしてくれるはずだ。そっか、ミゼラが。カナタ、お願いがあるの。どうしたの、ミゼラ。一緒にあの場所に行かない？私がここにいられるうちにもう一度だけでも。あの場所ってどこだかわからないが、行ってあげなさい、カナタ。最後になるかもしれないんだから。そうだね。ありがとう、お父さん。じゃあ行こうか、ミゼラ。Sí, que está todo una vez para dónde va a ir. Sí, que está una parte. Samuel se examinó. Samuel se examinó.ミゼラを引き取ってくれる人、いい人だといいな。明日からもうミゼラはいないんだ。どうかしたの、カナタ。なんでもない、なんでもないよ。そう。いつの間にか修道院の中でミゼラが一番お姉さんになってたんだね。うん、どんどんみんないなくなってしまったから。みんなが恵まれた家に引き取ってもらえるのは嬉しいことだけど、やっぱりちょっと寂しいよね。あ、でも、もちろん、ミゼラのことは俺は喜んでるからね。よかったって思ってるから。うん。ありがとう、カナタ。この辺りも魔物がいるし、気をつけていこうね。僕が守る。魔神剣舞い上がれ、大天井剣。守ってあげる。これでもか、魔神剣舞い上がれ、大天井剣。はっ、ああ
撃で決める。僕が守る。これが最後だ。決着をつけよう。もう一撃で決める。負けるものか。負けるものか。これでまた少し強くなれたかな。Definitely great. ミゼラも少し不安だったりするの？どうかな。きっと大丈夫だよ。あの父さんが選んでくれた人だもの。ミゼラは知ってる？父さんがあんなに村の人から尊敬されてる理由。農業や漁なんかやっても安定した生活なんてできないでしょ。だから村には貧しい人もいっぱいいる。そういうかわいそうな人たちに父さんはお金や食べ物を分けてあげてるんだよ。すごいよね。うん。だからそんな父さんが選んだ人ならきっと大丈夫。ううん、絶対大丈夫だからさ。そうだね。大丈夫だね。Sans pas comment les dialogues que je... Comme ça, je laisse écouter les dialogues et comme... Et voilà. Je laisse les scènes, les dialogues et tout ça.いい香り。着いたよ、ミゼラ。君の大好きな、白縫いの花の丘だ。連れてきてくれてありがとう、カナタ。本当は、大人がいない時は入っちゃいけない場所なんだけど。でも、ミゼラは本当にここが大好きなんだね。うん。白縫いの花は、とても綺麗で強いから。強い？白縫いの花の茎は太くて丈夫だから、踏まれても簡単にはダメになったりしない。それとね、この花にはもう一つ特性があるの。もしかして発火性のこと？確か白縫いの花は火をつけるとすごい勢いで燃えるんだよね。それが危ないから、ここは子供だけで来ちゃいけないって言われてるし。うん。でもそれだけじゃない。白縫いの花は、自分から火を生み出すこともできると言われてるの。自分から火を？花が咲いている場所に、悪意ある何かが迫った時、一番先頭の花が危険を察知して、発火性花粉を撒き散らす。そうして撒き散らした花粉が、花びらに引火して火花になり、その火花が襲いかかる。大切な仲間を、守るための炎となって。仲間を守る、炎。
私は知らぬいの花みたいになりたい。どういう意味？ああ、そうだ。ちょっと待っててね、ミゼラ。ほら、髪飾り。白縫いの花で作ったんだ。素敵。つけてあげるよ。うん。どうかな？綺麗だ。白縫いの花はとても綺麗だよね。いや、そうじゃなくて、いやいや、そうなんだけど、あのさ、ミゼラ、俺今まですごく楽しかったよ。ミゼラと一緒にいられて。遠くに行っちゃうけど、またきっと会えるよね。てか、会いに行くから絶対。楽しみにしてる。あのね、カナタ、一つだけお願いがあるの。今まで私をずっと守ってくれたように、修道院の子たちをこれからも守ってあげてね。そんなの当たり前じゃないか。俺はそのために剣も習って強くなったんだ。みんなの笑顔は俺がちゃんと守ってあげるよ。ありがとう、カナタ。ミゼラ、俺にはね、大きな夢があるんだ。俺はいつか世界中の人を幸せにしてあげたい。トガ人を消して正しい世の中を守るビジョンオーブみたいに、俺もこの世界のみんなのために何かしてあげたい。みんなが幸せになれれば俺も幸せだから。だからさ、ミゼラ、ミゼラも幸せになってね。ありがとう。私絶対に幸せになるね。どうしたの？ミゼラのそんな顔、初めて見た。そう？うん。そっか。じゃあ、カナタ、今日の私の姿をどうかずっと覚えていて。当たり前だよ。絶対忘れない。そろそろ日が暮れるし、修道院に戻ろうか。うん、そうだね。カナタ、今日は本当にありがとう。まさか、まさかだけど、新鮮な。いや、どうしにしようよ。どうしにしよう。
しよう。眠れない。明日の朝ミゼラはここからいなくなる。カナタ、起きてるか？ナッシュ、どうしたんだよこんな時間に。俺はやっぱりこんなの嫌だ。何を言っているんだ？お前は知るべきだ、本当のことを。だからついてこい、修道院まで。わかった。ただし夜の道は魔物もいる。ナッシュは俺の後ろを歩くんだ。守ってあげるから。またそれかよ、何も知らないくせに。僕が守る。マジンケン、舞い上がれ。もう天井閣、軽い軽い。俺がみんなを守ってあげる。マジンケン、腹をくれよ。これで決める。戦列の闇は、戦列の闇を鋭く切り、仇なし者を微塵に砕く。おっ、決まった。弾頭漏洩陣、軽い軽い。うわっ、見たか、修行の成果を。結構イケてるでしょ。レベル10とかなったらいいで。君との絆の力が僕を強くするんだ。レベル10、
Il faut que ça mette trop loin, je sais pas pourquoi. Je le fous, mais... C'est bizarre quand même. Le jeu il a bugué ou quoi? J'ai le son mais j'ai plus d'image, c'est trop bizarre. Mais ça bug ou quoi là? Ça me tombe pas, je vais arrêter la vidéo et je reprendrai la suite. Donc j'espère que la vidéo vous a plu, que la vidéo vous a plu sur Tales of Crestoria. Si ça vous a plu, n'oubliez pas de mettre un pouce bleu et un commentaire sur ma chaîne YouTube. Et je vous dis à la prochaine pour une prochaine vidéo.